皆さんこんにちは、フルート奏者の若狭千恵です。今日はですね、じゃん、唇がベタベタせずにフルートを吹いている時でも使えるリップのご紹介です。じゃん。ということで今日ご紹介するのはこちらのリップたちなんですけども、私はフルートを吹く時に唇がベタベタしているのが本当に NG なんですね。ここが滑ってしまって全く音が出せなくなってしまうので、ちょっとしたリップクリームとかでも演奏中はつけることができなかったんですけど、やっぱり特にコンサートの時とかって綺麗なドレスを着て化粧もがっちり舞台化粧してけど唇がベタベタするのが NG なので、リップをつけれないっていう、なので唇に色をつけられないっていうのが本当に悩みだったんですよね。唇に色がないとやっぱり体調が悪そうに見えてしまったり、鼻がなくなってしまうんですよね。やっぱり唇の色あってありきのこのメイクだと思うので、いつもフルート奏者としてはピアノの人いいなとか、バイオリンの人唇につけれていいなとか思ってたんですけど、革命的なリップに出会ってしまいました。まずご紹介するのがこちら、アディクションのザ・マットリップリキッドです。これにまず去年出会いました。塗って、何秒後かとかにピターっと密着して、薄皮1枚貼ったぐらいの感覚で全くベタベタせずに、しかも色落ちもせずに、もう3時間とか4時間とか拭いてても全く色落ちしないので、で拭いてる時にも違和感が全くない。これはもう本当にアディクション様ありがとうっていう感じですね。もう早く出会いたかった。やっぱりマスク生活が続いているので、マスクの中でも色落ちしないとか、あとマスクに色がつかないようなリップが最近流行ってきてますよね。けどまさかフルート奏者の心にこんなに刺さるとは、アディクション様も思ってないと思うんですけども、そんなね、このザ・マットリップリキッドから8月6日の土曜日に新色が出たんですね。5色出てますね。私はその中の2色を新しくメンバー入りさせました。完全に選抜入りです。私の一軍コスメの中に入ります。まず既存であったお色はもともと13色あったんですけども、その中の001番は私はもともと持ってます。まず001番をね、塗っていきたいと思います。リップがないとこんなに体調が悪そうな感じに見えますね。では001番を塗っていきたいと思います。こんな感じの色です。001番、これはかなり誰にでもなんか馴染むような感じのピンクベージュじゃないかなって思います。パーソナルカラー的には多分春なんですけど、私はセカンドがブライトスプリングなので、これでも全然いける感じですね。かなり馴染みやすいピンクベージュ。次に8月6日に発売したばかりの新色に行きたいと思います。新色は私は016と017を買いました。こちら、もうめちゃくちゃブルベって感じの青みピンクですね。まずは016からお見せしたいと思います。めっちゃ可愛い。本当にありがとう、アディクションって感じですね。本当にこんな感じ。016、でしょう。いやー、これは本当にブルベでしょうって感じですね。これが一番私お気に入りです。もう完全にスタメン入りって感じですね。次は017番ご紹介したいと思います。はい、じゃあ017塗っていきます。017の色こんな感じです。ちょっと暗めの青みローズって感じですね。もうちょっと化粧がブルベ冬寄りの人だともうちょっと合うかもしれません。
私はかなりこうブルベ夏に薄めてるので唇だけ浮くかなっていう感じですけど、まあ、これもこれで可愛いですね。はい、ということでアディクションの以上3点のご紹介でした。次なんですけどこちらディオールのルージュディオールフォーエバーリキッドです。こちらはアディクションのこのザ・マットリップリキッドよりは若干重いですけどもアディクションと同じような感じで塗った瞬間にこうピタッと密着してフルートは違和感なく演奏できますし全然落ちないです、こちらのリップ。ということで私が持っているのは458番と558番を持っています。こちらの方をねお色を見せしていきたいと思います。まずは458番のフォーエバーパリをお色のせていきます。はい、こんな感じ。めっちゃかわいい458番。こちらはもう完全にブルベって感じのカラーですね。モーブピンクって感じの色ですかね。かなり甘めの感じに仕上がります。めっちゃ可愛い。これももう本当にいつも使ってます。次558番のフォーエバーグレースをお色乗せていきます。はい、こちら558番のフォーエバーグレースです。こんな感じ。こちらもブルベカラーのくすみピンクって感じですね。可愛さともう上品さみたいな感じのカラーかと思います。はい、ということで以上が私のフルートの演奏の時に使うリップのご紹介でございました。全然平気でメンソレータムとか塗って普通のリップクリームとか塗ってできる方とかもいらっしゃると思うんですけど絶対もうベタベタしてるのが本当に NG っていう方もいると思いますのでぜひぜひ参考にしてみてください。私自身本当にコスメが本当に大好きなので、これからもおすすめのものを紹介していけたらと思っています。それでは皆さん本日も最後までご視聴いただきましてありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。